はい、芍薬動画2日目です。2日でこんなに、1日ですね、1日でこんなに開いてきました。でね、こっちの方もやっぱりしっかり蜜を取ってあげて霧吹きとかをしてあげたので、これだけ開いてきました。さらに開いてくるのが楽しみですね。で、色の方も最初ピンクだったんですけど、こう開いてくるにつれてどんどん色が薄くなっていってます。この色の変化も楽しめる芍薬なので、皆さんぜひ購入してみてはどうでしょうか。では3日目に行きます。はい、芍薬動画4日目です。3日目撮り忘れました。はい、結果はこのようになりました。はい、これを見て皆さん、やっぱり開いてない芍薬の方が長持ちするからいいじゃんと思った方いらっしゃると思います。でも僕はこの動画はこれで終わりだとは思ってないんですよ。これを仕入れて、まあ2日目の時に撮ったんですけれども、まあこれも開いてる状態でやはりこれだけの期間楽しめた。そしてこれくらいですね、本当に仕入れた時、これがこれくらいの時に仕入れました。で、これが5日目、6日目どういう変化をしていくか、もう僕の予想だと咲き切らずに崩れてしまうんじゃないかなと思っております。なのでね、その経過も見て、あ、すごいちゃんと開いてこうやって崩れる、開き切って崩れるところまで楽しめる芍薬なのか、開き切らずに、崩れてしまう芍薬なのか、もうどちらを買うかっていうのをちょっとまた引き続き見ていきたいと思います。はい、芍薬動画、これで最後になります。結果の動画になるんですけど、まあ、こういう閉じてる芍薬、この開いてる芍薬どちらがいいですかっていうのなんですけれども、最後の結果、ちょっと忙しくて撮る時間がありませんでした。申し訳ございません。で、この開いてる方の方がやっぱり先に、パラパラと崩れてしまいました。で、こっちのこういう感じのちょっと開いてどうなったかと言いますと、このくらいもう完全にドンって開く前に、いわゆるこのくらいですね、7分か8分くらい開いたところからもうパラパラ落ちてって、で、結果1日か2日しか変わりませんでした。で、それはなぜかっていうと、こうやって同じ時期にこう切ったお花で、いわゆる残ってるパワーは同じで、こう開くのにやっぱりすごいパワー使うんですよ。なので最初から緩くてもうすぐ開きますよっていうやつは、もう開いてからが実は 2,3 日楽しめる。でもこういうのはもう開いた瞬間に落ちてしまうっていう結果になりました。実はこれとこれも同じ日に仕入れたんですけど、多分これもうほんと開いてもすぐ終わっちゃうのかな。これすごい蜜がついてて開かなかったんですけど、今ね残ってるパワーとか同じくらいです。ちなみにこのくらい開いてて、本当に、緩い状態でこれくらい開いてから買ったやつはすごい持って、さらにこれ終わった後もなんか種っぽいのができる、そこまで楽しめる芍薬ですので、ね、完全に硬い芍薬よりももう仕入れてすぐ、もう花屋さんだったら絶対わかるんで、これ今日仕入れたの、昨日仕入れたの、もう昨日仕入れたくらいだったら全然元気です。で、芍薬正直そこまで長く持つお花ではありません。ですけれども仕入れて緩くて、そうバーって開いた状態を1日でも長く楽しみたいのであったら、できればちょっと緩いこの芍薬を選んでいただけたらなと思います。本日の動画は以上になります。この動画面白いと思いましたら、グッドボタン、そしてチャンネル登録、ぜひよろしくお願いします。